ダンゴムシいました。ダンゴムシ。ダンゴムシ。ダンゴムシゲット。今ね、市原市の星野ファームさんというところですね、キャンプ場にお邪魔しております。許可を得てここで虫探しをしています。今日は最高のいい天気です。本当はね、オオスズメバチをここに探しに来たんですけど、チャット GTP でねちょっと調べたらたまたまここが出てきてね、訪れてみたんですけど、この土地の地主の方に、キャンプ場のオーナーさんにですね交渉しまして、虫取りをしていいという許可をいただきまして、今虫を探している最中でございます。ちょっとね、オオスズメバチを捕獲しに来たんだけどね、まだ時期が早いみたいで、ちょっとねまだ気温が低いみたいで、まだ今年は一匹も見てないということで、このオーナーさんの話によるとですね、ゴールデンウィークぐらい、もしくは4月中旬以降にまた来てみてということで、また再度4月の中旬以降にお伺いしたいと思いますが、今日は虫取りをしてもいいという許可をいただいたので、ちょっと探しております。こちらのクヌギの朽木をですね、いじってもいいという許可をいただいたので、このクヌギの朽木の中に冬眠している、クワガタの幼虫とかね、カミキリムシとか、冬眠しているオオスズメバチもいるかもしれないけど、ちょっとねこの朽木の中をちょっと探させていただこうと思います。皆さん見えますか？ミミズがいました。ミミズゲット。ミミズゲットです。でかいゲジゲジ、でかいゲジゲジ見つけました。見てください。見えるかな？でかいゲジゲジ、でかいゲジゲジですよ。でかいゲジゲジを見つけました。皆さん、さあもう一匹ダンゴムシゲット。お、いた。クワガタの幼虫いました。皆さんぜひとも。クワガタの幼虫いました。これぞまさしくクワガタの幼虫でしょう。皆さん、クワガタの幼虫を、あれ落っこちた。皆さん、クワガタの幼虫いました。やった。クワガタの幼虫ゲット。皆さん、こういう匹いた。もっとでかいクワガタの幼虫。もっとでかいクワガタの幼虫いました。やったー。もっとでかいのいた。野生の
クワガタの幼虫2匹目ゲット。口木探してたら猫ちゃんここで飼われてる猫ちゃんかな。猫ちゃんやってきた。お、人懐っこいな。首輪もしてるからここで飼われてる猫ちゃんかな。どうした。お名前は猫ちゃん。名前もだね。どうしたの？かまってもらいたいの？もし背中をかいてもらいたいのかい？お名前はなんて言うんだい？名前はなんて言うんだい？可愛いんだけど俺猫アレルギーなんだよ。手を洗わないと猫アレルギーで目が痒くなっちゃうんです。皆さん猫も好きなんだけど。ねえ、虫取りするからまたね。なーにかまってほしいの？ね、待ってほしいの？それとも体がかゆいの？かいてもらいたいの？ちょっと日が暮れるまで虫を探したいんだよ。ねえ、虫手伝ってくれる？手伝ってくれる？お、もう一匹もう一匹クワガタに陥りました。皆さん、あああ、もう一匹クワガタの幼虫いたよ。猫ちゃんねえ、もう一匹クワガタの幼虫。もう一匹クワガタの幼虫いました。3匹目ゲッツ。小さい頃の虫取りと少年になった気分で楽しいですね。お、いっぱいいるなここ。すぐにまたクワガタの幼虫が4匹目です。ああ、ちょっと猫ちゃん邪魔しないで。猫ちゃん、
甘えぼんだな。こんなにいるんだな。ここのキャンプ場のオーナーさんが優しい人でよかったな。おお。おお。なんだこれ。ミールワームみたいなのいた。ミールワームみたいな幼虫いました、皆さん。ミールワームみたいな。そして、クワガタの幼虫も5匹目。ミルワームみたいな。いててて、いて、噛まれた。クワガタの幼虫に噛まれた。クワガタの幼虫のちっちゃいのいた。一番ちっちゃいな。めっちゃちっちゃい。めっちゃちっちゃいクワガタの幼虫いた。もっと容器持ってくれよかった。お、クワガタの幼虫6匹目。クワガタの幼虫6匹目です、皆さん。あれ、もう一匹いた。もう一匹猫ちゃんいました。いやー、日向ぼっこしてくつろいでますね。毛づくろいして。よし。また、クワガタの幼虫。クワガタの幼虫。7匹目。クワガタの幼虫7匹目。ゲット。朽木にいる。朽木にいる。この、貝殻みたいなやつ。これ皆さん、なんだかわかります？わかる人ちょっとコメントで教えてください。この貝みたいなやつ。昼寝を始めた猫ちゃん。次は、この山が気になりますね。この中にカブトムシの幼虫いそう。でかいゲジゲジいた。でかい。でかい。めっちゃでかい、このゲジゲジ。見て。めっちゃでかい。うわぁ。超でかいゲジゲジいた。皆さん、ここに入れてたゲジゲジが一匹、一番最初に使われたゲジゲジがこの空気穴から、このちっちゃい空気穴から逃げちゃった。2匹目のゲジゲジは見てのご覧の通り、でかいゲジゲジだから逃げらんないでしょう。ゲジゲジが一緒に入ってるミルワームに食らいついてる。
噛みついてる。噛みついてミールワームの体液が出てる。この2匹を一緒に入れんじゃなかった。ミールワーム噛みつかれて体液が出てます。この2匹を一緒にするんじゃなかった。さあ皆さん、もう日が暮れるんで今日はこの辺で帰りたいと思います。いやここのキャンプ場のオーナーさん、星野ファームさんのオーナーさんが優しくてですね、いい人でした。好きにやっていいよと、好きに虫を探していいよと、いい優しいオーナーさんでしたね。またオオスズメバチをね探しに次回またリベンジ、4月半ば以降ゴールデンウィークぐらいの間にですね、またオオスズメバチを捕獲しにここに訪れたいと思います。ではね、こういうねいろんなね虫を捕獲したり魚釣ったりいろんなことをこれからやっていくので、皆さんの応援をお願いいたしたいので、チャンネル登録、高評価のいいね、コメントなどどしどしよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイ。ちなみにですね、これ、はい、クワガタの幼虫7匹、7、8匹かな、7、8匹とゲージ2匹とミールワームみたいな、ミールワームみたいな幼虫はゲージに噛まれて死んじゃいました。まあ死んじゃったけど、まあオオカマキリの餌にはなるでしょう。そしてこちら、ダンゴムシ大量とゴキブリが4匹ぐらい、ゴキブリが4匹ぐらいいますね。大量です。持ち帰って虫かごに投入してみたいと思います。